YouTube の TikTok の広告がうざすぎて嫌になってる人です。はい、今日はですね、こちら。が、2019年2月サイドラインとして発売されますので、バットモビルとかですね、DC シネマのですね、はい、発売されますので、私の持ってる、バットマンカーなどを紹介していきたいと思います。ガルフかっこいい。ちょっと見よう。ローレルがかっこいい。マスタング、フィアット、あと、フォルクスワーゲンもあるよ。あ、これ2台乗せられるかな、またの方だったら。こういう感じでね。わっ。楽しい。今日今夜なので、ちょっと部屋の明かりでは、周りが遅いので、電池を3個とも入れてます。まあ、部屋の明かりでも回らないことはないんですけども、すごい低速で、たまに止まったりとか、光の加減してしまうので、電池を入れてみました。はい、それではですね、前置きが長くなってしまいますので、ご紹介していきたいと思います。以前私が動画で、公表させていただきました、子供用品店のバスで、で、購入したものをまず紹介したいと思います。なんと、動画にもあったかのように、リンク貼っておきます。下の説明欄に、動画のリンク貼っておきますので、ご視聴いただけたらありがたいです。でですね、5台セットで500円で購入できたので、とても割安じゃないかなと思います。はい、それではまず1台目から紹介していきましょう。はい、まずこちら、はい、ちょっと、場所をちょっとくださいね。映らなくなっちゃったかな。映ってるか、はい。はい、まず1台目こちらになります。バーン。これですね、マットグレーのなかなか面白い形してますよね。結構これはバットモービルの、私はあんまりバットマンの映画見たことないんですけど、アメコミは大好きなんです。ただそのアメコミの世界観が好きなだけであって、そういう映画とかアニメは見たことあまりほとんど見たことないんですけどね。はい。いかがでしょう。はい。皆さんお好きなんでしょうかね、バットマン。はい。こちらですね、普通のホットウィールなんかに比べたら全然タイヤが大きくて、そうですね、このフォルクスワーゲンなんかと比べると、もう全然タイヤの大きさが違いますでしょ。はい。でっかいですよね。はい。で、真ん中になんかこういう、ブラック成型色の部品が出てて、なかなかかっこいいといえばかっこいいですけどね。はい、どうなんでしょう。はい、じゃあこちらロエル君にちょっと開けてもらって、こちらを乗せておきましょうかね。皆さんじっくりと私の話しながら眺めていただけるとありがたいです。はい。はい、次はやりましょうね。はい、次、はい、こちらはですね、ダークガンメタみたいな、メタリックのちょっと粒子の入った、メタリック塗装のグレーですね。ダークグレーですね。ブラックではございません。はい、すごいエンジン。スピードが。でもこれバスで1個100円です。1個当たり。セットで買わないと買えないんでしょうけど、1個当たり100円で買えたので、その辺のリサイクルショップとか、あとダイソーのミニカーとか買えるより全然いいかなと思いますけどね。はい。すごいなんかエンジン。で、なんか乗るところが2つついてて、ガラスがブルーになってますね。はい。前から見るとこんな感じ。やっぱり皆さん好きなんでしょうか。私あんまり魅力を感じないですよね。大体、こんな感じです。ホットウィールのベーシックカーの、架空車的な存在ですね。これ、こういうやつ。まさに架空車ですしね。はい。架空車がちょっと私には。はい。それではこちらのムスタング君にかけていただきまして、皆さん、とくと眺めてくださいね。はい。はい、ムスタングさん、バイバイ。かっこいい。はい、次行きましょう。はい。次は、もう本当私これはいらない。すいません、好きな方いたら本当に気分悪くされるかもしれないですけど、ごめんなさい。正直にお話しするのは私、モットーですので。ごめんなさい。こちらはそうですね。何かよく見ると、狐のような顔みたいな感じだから、もしかすると、バットマンの敵の、キャラクターの顔がモチーフになってるのかもしれませんね。すいません、映画見たことないので分かりません。見たことあるんですけど、じっくり見てないので、一作くらいしか。はい。ちょっとバットマン、ちょっとダークな感じがして、あんまり好きじゃないです。私、結構、明るめの映画はコメディとか、そういうのしか見ないので。はい。こんな感じですね。はい。ホイールは今風のホイールですよね。レッドのリングになってて。で結構、これは、塗り分けがあんまりして、もともと塗り分けしてないですね。はい。だからラインが入ってるだけしてある感じでしょうかね。はい。なんていうんでしょうね。はい、それではこちら、かけていただいて、はい、こちら。なんかダークなイメージ。明るいガルフ。じゃあ、さようなら、ブーン。はい。じゃあ、続きまして、こちらですね。はい、これはちょっと、私、かっこいいまではいかないです。まだいいかなと思うレベルですね。ちょっと車の形が残ってますもんね。フロントなんかは、ちょっとかっこよかったりしますね。でも、ホットウィールの隠したレベルかなと思っちゃいますね。ただ、色が黒なだけで、ダークにしただけで。こちらの塗装は、これもメタリックで、メタリックはメタリックだけど、ちょっとキラキラしてるのポツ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 ってあるような、粒子じゃなくて、ポツポツ系のメタリックですね。はい。で、ダークグレーですね、これもね。ブラックではないかと思います。だから、ガンメタに、ちょっとラメが入ってるって言った方が分かりやすいんでしょうかね。はい。はい。はい、で、ホイールが、ホイールは黒の成型色に、グレーの塗装がしてございますね、これ。ホイールのグレーは好きですけどね。あれ、テールランプ塗ってあるのかな。テールランプはちゃんと3つに、なんていうんですか、セパレートされて塗ってありますね、ちゃんと。はい。これ、どうやって塗ってるんでしょうね。上手ですよね。はい。で、これは、このジェット噴射みたいなのも結構多分塗装ですね、これ。で、脇の、違うのかな成型色か。違うよな。ダイキャストだもんな。塗装ですね。これちゃんと塗装してありますね。凝ってますね。はい。これも100円です。どうしようかな。じゃあ、ここにちょっと置いておきましょうか。じゃあ、ちょっと最初のやつをこっちにして、これをちょっと皆さん、じっくり回転台で見ていただけるかなと思います。はい。でですね、5台セットの最後の、こちら、ランボルギーニですね。これ、ランボルギーニなんて言ったんですか。ランボルギーニ、ムシラゴですね。はい。これもバットマンカーでしたね。はい。これ私、すごい好きな色ですね。はい。でですね、これ何でしょう、ブルーとグレーが混ざったような、なんとも特徴的に、ちゃんとランボルギーニのライセンスマークありますね。ライセンスマークじゃないですか。なんですか、エンブレムですね。はい、で、ライトがですね、残念ながら絵ですね。こうやって画像で見ると、もしかしたらよく見えるかもしれないですけど、近くで見ると、絵です。私が嫌いです。絵を描くなら塗らないでほしいですね。全然、ライトに見えない。辛口やめなさい。
でも本気が出ちゃうんじゃ、本音が、本音が出ちゃうんじゃね。あ、好きな人もいるでしょうからね、文句みたいなそういうことは言わないでください、お願いします、すいません。テールランプすごくいいですね、これ色塗り、これタンポン印刷でこうやるんですかね。塗装ではできないですね、こんな細部塗装みたいなのって、はい。でホイールが、まあ何の変哲もない5本スポークのブラックの成形色のままになってますね、はい。でタイヤも前後一緒で特に何ですか、特徴はないですね、はい。うん、これは結構結構成形いいですよね、かっこいい、はい。やっぱ実写ですよね、なんででしょうね。なんかホットリールのベーシックの架空車もそうですけど、こういった架空車ってなぜだか興味わかないですね。あ、で見てても飽きますね、すぐ。どういうわけなんでしょうみんな一生懸命作ってると思うんだけどな、でもなんか魅力がないよな。なんか自分でも一回デザインして作ってみたいですね、自分の可能性をやっぱかっこ悪くなるのかな。そうですよね、プロがこうやっても、まあ人の好みによるんでしょうけど、どうなんでしょう、皆さん大好きですか、バットメンベルとか、はい。でこれはまあとにかくおすすめですね。このブラックのところは、まあ、プラスチックなので、シャーシ もしくは内装からの、成形の色のものだと思われます、はい。後ろにちゃんとですね、ランボルギーニの、スペルマン入ってますね、はい。どうなんでしょうね、これバットモービーは全部今のところというか、運転席は、まあ、これなんかはなんかシルバーになっててよく見ると面白いですけどね、はい。ちょっとこちら並べましょうかね、はい、はい。うん、やっぱこれはまあいいですね、やっぱ実写ですからね、はい。それでですね、最後はこの5個セットはバースデーで、5個セットで500円で購入したものになるんですけども、これは私これだけはバットモービルでも好きで、何個か持ってますけども、これはかっこいいですよね、これはもう色褪せないですね、これはもうずっと私一番バットモービルでは一番のお気に入りの車種になります。皆さんもそうなんじゃないでしょうか。これは去年の11月だったかな、のベーシックカーですね、はい。11月発売になった、それでは限定とかではなかったような気がしますけどね、はい。どうでしょう、これはかっこいいですよね、これはかっこいいんですよ、はい。色もなかなか私の好きなブルーメタリックで、後ろはマフラーのところがシャーシからじゃないですね、これは内装からの多分成形だと思われます、はい。でね、羽がビヨンと伸びてて、まあ1950年代のキャデラックを意識させるような、まあキャデラックの方が全然こんな感じで違いましたでもまあそういう1950年を思い浮かべられそうなデザインになってますよね、かっこいいかと思います。で脇の方にはバットマンのマークがあって、で水色のラインが各所に入ってますよね、デザインとして。でガラスも水色で、とても私これはお気に入りの1台でいつもずっと飾ってたまに眺めたりしてます、はい、はい。じゃあこれはこちらに行こうかな、はい。キャデラックのギアはこんな感じですね、かっこいいかな。やっぱキャデラックは、いやー、やっぱりかっこいいよ、全然。まあバットモビルのデザインも好きですけど、やっぱり実写の当時のものにはかなわないですね、はい。ちょっと話がそれました、はい。てなわけでですね、今日はこの、246台を紹介させていただきました。まあ私の個人の感想としては、まあバースデーでもしですね在庫があればこれここで500円ですので、皆さん購入してみていかがでしょうか。それでバットモビルでやっぱり一番かっこいいのはこちらですよね、はい。というわけでですね、今日はこの辺で終わりにしたいと思います。それではですね、ご視聴ありがとうございました。声が裏がっちゃった。あとですね、チャンネル登録していただくとすごくありがたいので、していただけたら幸いかと思っております。それでは次回まで。バイバイキーン。はーい。